ケンちゃんすごい。1、2、3、4、5、6番目入ってるわ。有名人みたいな。天童さん踊ってる場合はジャニーズ事務所どうしよう。いきます。レッツゴー。それではね、最後激しいとこ、うちのね、先輩注目しておいてください。元ね、20代から体操選手バリバリです。最後技一つね、これラジオ体操。最後技一つしてくれるかな。小津川下り、先導、ケンちゃん、ハッシュタグお願いいたします。はい、めちゃくちゃ入ってるな、カメラ。最後のね、激しいとこ。はい、爆中した。